ありがとうございます。どうも、琵琶湖ガイドのなすびです。よろしくお願いいたします。はい、まあ、琵琶湖のお話なんですけど、まあ、最近の、まあ、琵琶湖って、まあ、お世辞にも簡単とは、まあ、いかないとは思うんですけど、結構、まあ、難しいと思うんですよね。まあ、ネガティブな意味ではないんですけど、まあ、難しい中でどうやってバスをするかっていうのが、まあ、今の琵琶湖の楽しさなんじゃないかなというふうには思うんですけど、まあ、そんな難しい琵琶湖で、まあ、今、まあ、琵琶湖の超過情報とかを見ると、まあ、ボコボコ釣ってる方もいられると、おられるとは思うんですけど、まあ、言うてもその小さなストライクゾーンをはめている人たちであって、まあ、実際には全体的に見ると結構難しいような状況だとは思います。で、そんな難しい状況で、一本釣るための、まあ、人間的な気持ちの問題のちょっとお話をちょっとしていこうかなと思います。これはね、まあ、僕の、考えなので、まあ合ってるかどうかはわからないんですけども、まあ、ふざけてるようで結構真剣なお話なので、最後まで聞いていただければと思います。まあ今日もゲストさんにもお話ししたんですけど、まあ、なかなかね、朝一とかね、簡単に、ポンって釣れたりすると、まあ気持ちが持ったりもするんですけど、まあどうしても朝一とか日中が釣れずに、まあ夕方まで持ち込んでしまうみたいな、まあ、釣れないまま、夕方まで迎えるっていうのが、まあ状況的にはあってもおかしくはないんですけど、まあそういう時にやっぱ何が必要かっていうと、本当にその、まあ、絶対に諦めない気持ちっていうのがめちゃくちゃ、大事なんですよ。これどういうことかと言いますと、まあちょっと釣れないなって、まあ人間の集中力なんて本当に知れてるので、それは結構難しいお話なんですけど、まあ気持ち的には、絶対に負けたらダメっていうか、その、まあ、仮に、まあちょっと釣れないなって言いながら、やっぱり釣れへんわってこう、まあ、例えばアクションするやり方と、ちょっと今難しい、釣れてないけど、一本目指して絶対釣るぞっていう、こうアクション。まあ、同じようなアクションでも、まあ、気持ちの面が全然違うんで、それってね、その気持ちの差って結構僕の中で、まあ、大きな超過の差に結構繋がると思いますね。まあ、これって本当に、じゃあなんでかって言ったら本当に説明がしにくいんですけど、やっぱ人間側、バスって結局バス釣りって、バスとは、完璧に会話ができないので、まあ、人間の思い込み、人間側の思い込みの部分だったりもするとは思うんですけど、結局はやっぱり、精神論といいますか、まあ、諦めない心ってめちゃくちゃ大事なんですよ。なのでもうゲストさんにもちょっと、釣れてないタイミングでも、まあ、本当に諦めずに頑張りましょうっていうので、まあ、集中力を切らさずにやっていただければ、必ずとはまあいかないかもしれないんですけど、釣れる可能性っていうのはすごく上がると、僕は思ってます。で、今日の、本日のゲストさん、森野さんだったんですけど、まあ朝にまあそういうお話もしてて、釣れなくても本当に集中力を切らさずにやったら絶対釣れるんで、とりあえず一歩目指しましょうというような感じだったんですよ。で、天気的にも、大雨後の、まあちょっと晴れ間が続いて、ね、結構暑いような天気だったんですけど、まあ森野さんが、フローティングミノーで釣りたいというリクエストで、まあフローティングミノー結構投げてたんですよ。で、まあ朝一、まあ僕に釣れたんですけど、まあ森野さんは釣れずに、まあそのまま、まあ気づけば夕方みたいな状況だったんですけど、まあそこで森野さんは本当に集中力切らさずに、まあ僕も本当に集中力切らさずに魚を探していたし、森野さんも集中してすごいついてきてくださって、一本、最後に、フローティングミノーで釣ることができました。で、森野さん、ミノーで初めて釣られたというわけで、めちゃくちゃドラマ魚でしたね。まあガイド僕やってるんで、ぶっちゃけ朝一に釣れた方が気持ち的にはやっぱ楽なんですよ。でも、まあ、夕方まで釣れないと本当に気持ち心が不安にはなるんですけど、そこで釣れた時の喜びっていうのは、まあ、僕もそうですし、まあ、釣ったゲストさん本人が多分一番感じると思いますね。まあすごい、まあシビアな琵琶湖なんですけども、そういう感動を与えてくれるポテンシャルの高さというかクオリティの高さっていうのはありますね。なので、まあちょっと本当にネガティブにならずにポジティブにもうずっと魚を探し続ける。まあ釣れないなっていうのは、まあもし釣りが終わってからでも別にいいんで、釣りしてる最中は本当に真剣に、バスと向き合えば、超過に繋がるんじゃないかなと思います。これはね、本当に魚を釣るための技術面とか、まあ、経験とかではなくて、本当に僕らの
釣り人側の気持ちの問題だと思います。この気持ちの問題で絶対釣果は変わるんで、で僕もやっぱ釣りしてて、まあ、釣れない時間帯って絶対あるんですけど、それその中で、まあ、ちょっと釣れへんなってちょっとネガティブになってくるような気持ちがやっぱ出てくるんですよ。僕ももちろん人間なんで。でも、僕はその先ほどこの話した通り、まあ、気持ちの問題っていうのも分かってるんで、よっしゃここで絶対一本取ろうってちょっと気持ちを結構切り替えてますね。釣りしてる最中に落ち込んでも何度も何度も気持ちを切り替えるようにはしてます。でそうすることによって魚を釣ること、そして探すこと、まあ、いろんな活力に向けてつながるんじゃないかなと僕は思ってますね。まあ、これはね、まあ、僕この釣り業界でしかちょっと生きたこと仕事したことはないんですけど、まあ、他の、場面、釣り以外の場面でもそういうことが言えるんじゃないですかね。ちょっと、はい、こんな若造の僕が言うのもなんですけど、はい、まあ、というふうには思いましたね。はい、まあ、今回は人間側の問題、まあ、釣りに対する、まあ、人間側のなんか思いというか考え方のお話でした。ちょっと自分でもね、何言ってるかわからないと思うんですけど、その僕の熱意、気持ちだけちょっと伝えれば、すごい明日からの魚につながるんじゃないかなというふうには思いますので、ぜひともこのお話をちょっと頭の片隅に入れていただければ、不幸中の幸い極まりないという感じですね。はい。はい、で、ちなみにナスビガイド、最後に宣伝させていただきますけど、下の概要欄に僕のガイドの募集日とかを載せてますので、そちらのチェック、よろしくお願いいたします。というわけで本日のナスビ TV お話でした。最後まで聞いていただきありがとうございました。